開始します。四、五、六、七、八、九、十、10秒だ。Crisis can happen unexpectedly.来た来た来た。広告が来るのね。一応ね、広告周期してますからね。ということで、はい。では、聞こえるかな？皆さん大丈夫ですかね？どうでしょう？皆さん聞こえてますか？あ、大丈夫そう。もうコメント来てる。あ、来てる？よかったよかった。こんばんは、よろしくお願いします。声聞こえてますか？大丈夫そうかな。多分10秒ぐらい遅れてると思いますので、うん、皆さん。10でコメント拾うのが10秒、はい、15秒ぐらい遅れちゃうかな。はい。では、ということですね。早速始めていきたいと思います。はい。今回はですね、ナホナガトーク、YouTube スペシャル第2弾。ということですね。明日、開幕します WE リーグについて、2人でいろいろトークをしていきたいと思います。おっこいしょっと。おっこいしょっと。あ、ちょっと、あ、T シャツ見えちゃった。お、ちょっと T シャツ見えちゃったよ。ちょっと何着てる？よいしょっと。よいしょっと。あ、どうも。NWSL で100試合達成した川澄です。最近、ファンクラブも始めました。広告がえぐい。皆さんね、はい、ナホ。ナホですね、ファンクラブを始めました。詳細はですね、ナホの、まあ、Twitter、アメブロ、インスタグラムにてですね、いろんな方が載っておりますので、ぜひアクセスしていただいて、しっかりファンクラブ会員になって、一緒に FC ナチョを作り上げていってください。ありがとう。わい。概要欄にも。概要欄にも後ほど、ね、リンク貼っとくからね。FC ナチョの、うん。やったー、ありがとう。うん、はい、そんな感じでね。はい。じゃあ、どんどん始めていきます。ですね、まあ、早速ね、お題に、ね、入っていきたいと思いますよ。うん、もうちゃったかちゃったか。30分目やったもんね。ウィー、ね、はい、うん、まあ、リーグが、まあ、始まるにあたってですね、ナホの今の率直な気持ち。気持ちいい。ちょっと気持ちだね。うん。なんか、こう、ね。プロリーグがさ、日本で始まるってさ、結構さ、うん。本当はなんかこう、嬉しいことじゃん。だと思うの。うん。なんかその辺の気持ちをちょっと聞きたいなと思って。うんうんうん。明日開幕ってなったら、なんか楽しみになってる。完全に。楽しみだなっていう、素直な気持ちがすごく大きいかな。うん。そんな感じ。なんか、うん、もちろん、あ、大丈夫かなとか、あるよ。あるけど、あるんだけど、なんか、本当一ファンとして、本当楽しみだなっていう気持ちです。まあ、一緒に盛り上げたいって思うし、うんうん。なんだろうね、応援したい。なんか、一ファンとして応援したいみたいな、すごいスタンスなんだけど、私の場合は。うん、でも一緒一緒。女子、うん、なんか女子サッカー、世界に変わる一人としてなんか、ね、その責任もちゃんと担ってるなっていうふうに思ってるから、しかも自分の母国で始まるね、うん、だからこうして皆さんと一緒に盛り上げるために今回急遽 YouTube ライブをね行うことにしたんですよ。そう、奈良ちゃんなんて最近ね忙しいのに、オーランドに来てます。はい、明日試合です。明日試合だもんね。こっち明日から運休だから、ありがとう。全然全然いいのよ、もうね。試合だって関係ないから次の試合だって。みんなのためなら進んでやるよ。喜んでやるよ。どうぞ。はい、ということでね、ね、早速皆さんがね、からの質問にもうバシバシ答えていきたいと思います。結構いろんな質問をね、してくださっているので。まず、じゃあもう本当に一番最初に、来てる質問からいきましょうか。リーグの見どころを教えてください。見どころ、うん、そりゃもう選手たちがバチバチやり合うところじゃないの。
すっごい抽象的って思ってるけど見どころ、うん、例えばさ、じゃあさ、あの、うん、初めて女子サッカーを見る人たちに対する、うん、その見どころみたいなところ、うん、なんかある、うん、なんだろうな、自分が別に今そこでプレーしてるわけじゃないし、そのウィリーグの中の人じゃないから、はいこれですって言ってスタジアム行ってみたら、え全然違えんだけどみたいになっちゃったら困るんだけどでも私としては、やっぱなでしこリーグから行ってるチームが多いでしょ、うんうん、だから、まあ、そのなでしこリーグで見ていた、まあ、女子選手って本当に細かいプレーもすごく上手だと思うし、チームで何をするかっていうところもすごく統率が取れたプレーも多いと思うし、なんか結構できるぜっていうところを皆さんには見てほしいし、そこは本当に楽しめるんじゃないかなって思う。なんかたまにとか日本帰った時とかもさ、試合見に行くけどさ、やっぱみんな上手だよ、上手。まあ、確かにそれはあるよね。日本にさ、まあ、去年帰ってプレーしてたじゃん、まあ、その時にさ、結構他のチーム、ラホの話、あ、私の話か、ごめんごめん、そう、うん、そう、ラホは帰ってプレーしてたからさ、他のチームがどんなさサッカーをするのか、まあ、結構見れたし知れたわけじゃん、うん、そん中でじゃ例えばレッツ、浦和レッツ、うん、飲みどころ教えて。レッツはね、ちゃんとしてた。おう、ちゃんとしてたって思った。ちゃんとしてた。ちゃんとチームだったわ。あ、まあそりゃ優勝するなっていうチームだった。だからそのそれぞれの選手が自分のストロングしっかり出してプレー。伸び伸びできてるんだな、伸び伸び、伸び伸びできてるんだなって、伸び伸び、間延びしちゃってるみたいな、伸び伸び、うん、プレーできてるなって思ったし、うん、別にそれが何だろう、みんなが同じプレーをしてる統一感ってことではなくて、それぞれの選手の特徴がしっかりと出せた、それがしっかりとまとまったっていう意味での、チームとしての統一感があったね。なんかそのチームとしての成熟度が高いってことだよね。あ、そうそうそう。言い換えたね。それ言いたかったのそれだよ。チームとしての成熟度が高い。繰り返しただけ。バレた。うん、確かにベテランのさ選手もさ何人かやっぱ揃ってるし、中堅がそこ多いんだっけ？うん、結構多いと思う。そうだよね、中堅世代が多くて若手がなんです。ちょうどさチームを構成するにあたってのバランスがすごくよく取れてるチームだなってのが、うん、思うよね。それはすごく思う。やっぱその時には、ね、土地、あ、いいよ、いいよ。途中からさ出てきた、もちろんスタートで出てることも多かったけど、なんかやっぱりアンチとかはさ、安藤選手とかはすごい効いてるなって思ったし、これ大勢向けだからやっぱちゃんとなんとか選手って言った方がいいかな。この前その話になったんだよね、ブログで。なってたよね、ブログで。あだ名すぎると分かんないかなと思って。確かに。でも、ここなら。安藤梢選手、ね。そう、安藤梢選手。初めて見る方もいるかもしれないから、そうだね、フルネームで言う。今日はフルネームで行こう。フルネームで行こう。うん、じゃあ、長さと有機的にはどうそこもフルネームなのえ、そう、だからそういうベテランの選手はやっぱ聞いてるよね。うんうん、そう、ベテランの選手がいるのってやっぱ少ないじゃん今なでしこ、うんうん、なでしこリーグじゃない、ウィーリーグ、どなんて言えばいいの、ウィーリーグって言えばいいのかな、うんうんうん、だから安藤梢選手なんかはなんかこのベテラン感を感じさせないプレーもするし、あ、そうそうそう、エネルギッシュだよ、すごくエネルギッシュだよね、なんか、うんうん、あの年になってもなんか全然フィジカル落ちないみたいな、うん、むしろ上がってるみたいな、うんうん、そうプレーも見せてくるし、私的にはレッツの見どころはそこかなっていう。
生き生きしてる。だからやっぱ年齢じゃないんだって、うん、そう、サッカーはね年齢じゃないんですよ皆さん、うん、これ重要ですよ。むしろ年齢重ねてやってたら経験っていう武器が増えてむしろ成熟度増すよ、うん、そうそうそう、そういうことなの、うん、だから見どころっぽい、そう、見どころで言ったらそういうなんかクロート的なプレーをする選手、うん、なんかそのね選手のストーリーを追いながら今のその選手のプレーを見るとか、うん、そのバックストーリーはなんかあらかじめこう調べてからその選手を見るとか、うん、っていうのもなんかこう見どころの一つじゃないかな、うん、面白い見方の一つ。毎試合会場行くときに今日はこの選手に注目してみようと思って、うん、その行く週は1週間その選手の SNS 調べたり、うん、ウィキペディアで過去にどんなことがあったとかそういうの見てみて、でそれその予備知識持って行ったら、うん、ちょっと面白いね。面白いね。あとどんなプレーを前はしてたのかとかいうのも全部こうね、チラッとこう見て今のプレーみたいなのも絶対面白いだろうし、うん、コンバートされてる選手とかもいるね。うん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 、いるねいるね。なんかあこの人もともとフォワードだったんだみたいな。それで言ったらさ、誰だろう、あやだ同じこと言っちゃったね。ちょっと時差、ちょっと時差ね。それで言うとさ、だって金賀さんなんてさ、私からしたら神奈川にいた時よ、金賀ゆかりさん、広島の、うん、フォワードだったじゃん、もうバリバリのフォワードっていうイメージだったわけ、うん、でベレーザ行ってコンバートしてサイドバックになって代表でも定着して、でからの今は、まあ、オーストラリアで中盤やってるのをがなんかこう板についてっていうかさ、うん、ボランチやってるよね、ま、そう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 、で多分広島でもそこで出るんじゃないかなって私は思ってるんだけど、なんかその昔から知ってる選手だとその昔そのポジションでプレーしてたっての分かるから、そういう、ね、見方ももちろんできるし、なんかそのベテラン選手に対する見方としての見どころといったら、なんかその他の選手をどうやってそのピッチ内で支えてるかサポートしてるかみたいな視点で見てもらえたら、ちょっといい楽しみ方ができるんじゃないかなと思うんだけど、どう？まあ、当たり前だけど、じゃ例えばやっぱ2011年の時のあのメンバーってすごく注目されてると思うのね。今でも露出すごい高いなと思うし、あの今夜フットブレインが日本で放送されるんだけど、まあ、これ多分関東ローカルだよね、多分そうだと思う、うん、そうだよね、テレ東で24時20分から、うん、WE リーグの座談会ということで大野忍さん、坂口瑞穂さん、うん、亀島彩さんでが、その3人がワールドカップ経験者でしょ、うん、で中島恵美さん、うん、山下山田って下の名前さやかだっけ、あやか、はい、あやかか、さやかはもう片割れの方か、あやちゃんです。で、かなみなちゃんでしょ、うん、で、荒川えり子さんでしょ、その7人がお話をするんだけど、まあ、そういうのもすごい楽しそうだし、まあ、本当にあの時のメンバーってすごくさ、うん、まだ注目度も高いと思うし、うん、そういう選手のそのとそれからさ、当たり前だけど10年経ってるわけじゃん、うん、でそこで積み重ねてきたものとか増えた引き出しを B リーグの舞台で見るっていうのはめちゃくちゃ面白いと思う。確かに、うん、確かにそうだね、うん、あれそのさ、え、ガンちゃん荒川恵理子選手と一緒にプレーしたことある？代表である。それこそ2008年の初めて代表行った時にそう、もでも多分そこの世代も知らない人とか結構多いでしょ。うん。で、チフレはさ、今年山本恵美さんも入ったじゃん。うんうんうん。日発から。うん。うん。それこそアテネ世代の。そう、アテネ世代ね。うんうん、うんうん、でもまだ37。あ、そう。アンチと同じぐらい？アンチの1個下かな。うん。それぐらいだと思う。あ、早生まれだから、アンチと一緒かも。
同い年なんだ。そうだ、そうそうそう、多分そう。そうなの、結構上なイメージ。あ、そうそうそう、私ももっと上なのかなって思ってたけど、勝手に。うん。うんうん。そうなんだ。なんかでもなんかそういう選手がさ、うん、まあまたウィリーグでっていうのもさ、すごい夢があるなって思うし、うんうんうん、なんかそういうバックボーンはね、確かにもうその世代の選手たちにしてみたらさ、もうプロリーグができる、そこでプレーできるっていうのもなんか夢のまた夢だったと思うのね、その時代から考えたら、ね、それがそこにあるっていうんだったらもう なんだろうね、もう言葉にできません、涙出ちゃう。本当そう。うんうん。まあだからそういう選手ももちろんそうだし、まあ当然今年が1年目として高卒大卒とかで入ってくる若手もいるわけじゃん。そうだよね。うん。うん、だからそういう選手、これはいろんな、そうだね、ミックス、いろんな世代がこう混じったサッカーっていうのが各チームで見られそうな気がするね。うん。うん。だからそれがどう、ね、どうこういい、ね、いい具合に混ざってチームになって発揮されるかっていうのをそれぞれで、うん、注目したいなって。はい。見どころだけでめっちゃ喋って今。いやでもそうでしょ。そうね、そう見どころ大事。まあ、質問一つ目だからね。あ、本当？じゃあ、はい。あ、もっと質問して。MC なんだよ。はいはい。お二人、じゃあ二つ目いきます。お二人ともシーズン終了後に WE リーグのチームに電撃移籍しますか？うん、しません。私もしません。はい、以上です。早いな。もうちょい掘り下げろ。しませんっていうか、まだそんなのだってわからなくない？あの予定は見て、ね、予定は見てだからね、しませんって言ったけど、じゃあ正直言うと現時点では別に声かかってないし、 そういうなんかなんていうの、水面下でこそこそ動いてるとかは本当にないです、はいはい、私も、うん、じゃあオファー待ってます、うん、オファー待ってます。ウィーリーグのクラブの皆さん、オファー待ってます。オファーが来たら真剣に考えますね、もちろん。そりゃね、プロサッカー選手だからね。はい。しっかり考えます。はい。では次いきます。うん、推しメンは誰ですか？ここの選手のここを見ろ、的な。推しメンね。推しメンいっぱいいるよ。でもね、私はほら、まあ、アイナックにいたからさ。そうね。うん、どうしてもアイナックをしちゃうよ。いいよ、アイナック推しで。うん、アイナックの推しメン教えて。いい？いいよ。もうすごいありきたりになっちゃうんだよな。いいよ、ありきたりでも。ありきたりでいい？いいよ。ね、私はもう、あの、高瀬めぐみ選手がいいです。へぇー。はもう、好きだから、もうずっと注目してる。一択。うん、いや一択ではない。じゃあなんでそのタカに注目してるかっていうと、うんうんうん、あのタカはあのー、応援しがいがある。チームメイトだったのに。こんな目線も変なんだけど、なんかね、毎試合絶対全部全力で出し切ってくれるの。それはピッチにいてもそうだし、ベンチから見ててもそうだし、うん、もうそうなの。だからなんだろう、勝っても負けても、うん、なんかすっきりする。試合見終わったのし、うわ今日も高瀬頑張ってたぜ、よしみたいな。私も頑張ろうみたいになれる。そういうとこが好きなの。うん、なんかそれ、うん、なんか中で一緒にやってる選手がそう感じてるじゃん、うん、外で見てる人たちもそうやって感じてるのかな、ファンの皆さんとかも。どうなんだろう、どうです、どう思います。うん、なんだろう、だからそういう選手を皆さんにも探してほしいなって思う、うんうん、ああなるほどね、ぜひ、うんうん、
私はこの選手のこういうとこが好きだから応援してるんだよとか、もうこの選手が頑張ってる限りスタジアム行きますとか、そういう選手をぜひ見つけてほしいな。そういう見方ね。なるほどね。うん、そう。多分その応援、一緒にその選手を応援するっていうスタンスで見に行く人と、ただ単純にどこもなんかね、応援してる選手とかいなくて、そのサッカーが見たくて行く人も多分いると思う、うん、なんかサッカー的な視点で、うんうん、言うと思うんだけど、なんか楽しみ方ってやっぱ人それぞれじゃん。そう、うん、なんかその那穂の言ってるその高瀬から感じるその常に 100% 全力を出し切って見ててもスッキリするみたいな選手が多分好きっていう選手、あ、人、うん、そうもね、うん、ファン、そう、ファン、そう、ファンもねいると思うから、なんかそういうタイプのファンっていう人はぜひそういう選手を見つけてほしいですね。うん、なんか自分がどういうタイプのファンなのかっていうのをまずこうなんていうの認識することって大事じゃない？うんうんうん、そうそうそう、うん、ね、そういうのいいね、確かに、うん、私の注目選手じゃなくて推しメン、うん、私結構ね去年なでしこリーグの試合を YouTube で結構見てたの。はいはいはい、結構見てたんですよ私、うんうん、YouTube ただだから、うんうんうん、今回ちょっとダゾーンだからちょっと見れないかなっていうところもあるんですけど、うん、そう見てて私の注目推し面は浦和レッズの高橋花選手。うん、大きいよね。そう大きいし、その日本人離れしたフィジカル持ってるじゃん、うん、結構、うん、まだなんか技術はちょっと荒削りなところはあるんだけど、うんうんうん、なんかすごくポテンシャルを感じる。なんか海外でやってほしいな、もうウィーリーグの話して海外行ってほしいなこと言っちゃった。あらなんか反ウィーリーグの人いるんですけど。おいおいなんかそういう意味じゃなくて、なんかその、うん、なんていうの、日本なんかそのティピカル日本人みたいな、ティピカル、うん、典型的な日本人タイプのプレイヤーじゃないプレイスタイル、うん、な気がするのね私的に、うんうん、だから私の中での推し面は花ちゃんかな。なんかそのちょっと違うみたいな人とは、うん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 、うん、なんか言いたいことわかるかも。わかる、うん、でもそれとちょっと似た感じで言うと同じチームになっちゃうんだけど、あの清家さん、あ、清家さんね、はいはい、うん、はなんかそういう思い切りの良さみたいのもあるし、すごい見てて面白いなと思う。でなんか前十字やっちゃったじゃん。あ、そうなんだ。そうそう、やっちゃってて復帰したと思うんだよね、もう今復帰してる。そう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 、なんかそのオリンピックサイドバックだっけ、もともと前もやってたんじゃないかな。でもいつからかサイドバックにコンバートされてて、でもやっぱ結構前に行く、うん、やっぱ推進力もすごくあって、そうそうそう、で結構見てても面白いなって思ってたし、で代表にも呼ばれて、まあまあまあどうなるのか、メンバーどうなるのかなって感じでもちろん見てたけど、それで膝やっちゃってって感じで、あ、せっかくチャンスって思ってただろうに、かわいそうだなってなんかちょっと思ってた。まだ若いんだっけ。若いんじゃない。適当適当だって長田ってまだ若いでしょ。私めっちゃ若いよ、言っとくけど。若いよねでしょ。だから全然若いでしょ。そうだよね、すっげー若いってことね、うん、ということは、うん、全然若いと思うよ。 OK、じゃあ次の質問いきましょう、うん、はい、ちょっと専門的な質問になります。ちょっとオリータ、はい、外国籍女子選手の受け入れ支援制度と、はいはい、ASEAN の女子選手の受け入れ支援制度っていうのがあると思うんだけど、うん、この WE リーグはこの補助金制度で外国人選手の積極的な獲得 を支援していくようですが、こちらについてはいかが思われますか。うん、すごくいい取り組みだと思う。強豪何カ国か、10カ国前後
の、うん、もう決まってるのがあるんだよね。でその国でなんかいろいろまあちゃんとなんていうの代表レベルの選手とかなんかそういうとかそういうトップレベルトップリーグでやってる選手とか、うん、ちょっと基準はあるみたいなんだけど、あ、そうなんだ。そういう選手1名以上に対して上限年間320万円まで、うん、で ASEAN はの選手は300万円までっていう、うんうんうん、まあ今のところそういうルールがあるみたいで、もちろんさ、そう、大物を取れないよね、うん、でもそれは補助金だから、あとはチームで頑張って、うん、上乗せしていいってことね、うん、多分そう、そういうことだと思う、払えるんだったら、そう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 、だからチームでじゃあ例えば500は準備できるけどそれじゃ少ない、でもじゃあ例えばプラス、ま、マックスの320いけるってなったらじゃあ行こうかなって思う選手もいるかもしれない、そういう意味ではすごくいい制度だなって思うし、外国人ってさ、なんていうの、お金がかかっちゃうじゃんどうしても、そう、ね、じゃあお家準備してあげるとか、うん、そういうのがベースにあって移籍してきてもらうって感じだと思うから、だからその辺の支援制度とかどうなってんだろう、その家賃含むなのか車とかも支給してあげられるのかとか、多分それは交渉だと思うよ、そのチームとの、チームとの多分そう、それそうそう、そういうのに使ってくださいねみたいな補助金って書いてあった、うん、今年さ、その契約した外国人選手、うん、各チーム教えようか。あ、知ってる、さすがなほ先生。では発表いたします。はい、お願いします。はい、大宮が、昨日リリースになりました。昨日なのかな、今日なのかな、あのね、ゴッサムで練習してた子なの、グレイスって言うんだけど、うん、が発表されて、であとチフレにもアメリカ人一人、そう、うん、大宮もアメリカ人、うん、でジェフがアメリカ人一人、オーストラリア人一人、チャイニーズタイペイ一人、うん、で野島がポルトガルとイスラエル、ポルトガルとイスラエル、うん、でアルビが韓国で、アイナックが韓国とシンガポール、うん、で昨日発表あったのがベレーザにフランスから一人、あ、フランスから入ったね、ルミウツギがルミウツギフランス人入りましたね、フランス人だよね、あれフランス人枠完全にあれフランス人、ね、オッケーオッケー、うん、うん、以上です。私が調べた結果によるとありがとうございます先生、はい、うん、だから 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10あとフランス人入れて11人いる、ま、多いのか少ないのか、ホームページ上だと多いのか少ないのかちょっとわからないんだけど、個人的に言わせてもらうとまだ少ないよね、うん、あ、少ないね、まあ、それは NWSL に比べたらそりゃ少ないよ、そりゃ少ないさそうだよね。うん、確かにそうだ。でもそういう取り組みもありつつ、うん、本当に FIFA ランキング10に入ってる国の代表選手が、うんうん、各チーム1人はいてくれたら、確かにそうだね、っていうリーグになってほしいなとは思うな。え、待って、外人枠ってあるの？外国人枠あると思う。ね、何枠ありますか？どうなんだろう、ちょっとここ視聴者に聞くのか、そこ調べミス。皆さんアシスト、アシスト。早く。20秒待った。調べて。でも外国人枠は絶対ある。そうね、あるよね、あ、枠は、うん。でも来年から NWSL も外国人枠5枠に増えるんだよね。でも、こっちのリーグはメキシコ人とカナダ人、カナダ人はアメリカ人と同じ扱い、うんうん、でグリーンカード持ってる人も除外される、アメリカ人と同じ扱い、うんうん、だからね、そうそう、5人までだったかなってだからさ、そういうこういう ASEAN とかがあるんだったらさ、うん、もう ASEAN はさ外国人に入れないとか、うんうん、なんかそれぐらい取っ払っちゃっていいんじゃないかなって私は思うんだよ、確かに思う、うん、うん、
そうだよね。おお、登録は5人、出場は3人だって。あ、それはあるんだね。ね、外国人枠は登録が5人で、出場は3人まで。ありがとうございます。どう？知ってた風できたから。今、よかった。超よかった。うん、よかった。あれさ、いろんな質問いただいてるけど、その外国人枠、外国人選手に対して。うん、やっぱり世界のトップで活躍、うん。もう30分経っちゃう。あら。もう30分経っちゃう。ちょっと、話したりじゃないけど、まだ。まだ平気？まだ平気？そうだね。うん、そうだよね。そう、外国人選手に対するすごいなんか期待みたいなのがすごくこの質問を見てると、なんか大きいなっていうか、うん、なんかそういう有名な世界で活躍してる有名な選手が来てくれたら、こうリーグは盛り上がるんじゃないかって多分思ってる方とか、まあそういう選手を見たいって思ってるファンの人たちも結構多いと思うんだけど、うん、なんかそういう選手が来たいと思えるようなリーグにするには、どうしたらいいと思う？金？正解。すごい普通のこと言っちゃった。でもやっぱそこじゃない？外国に行くって何か魅力的なものがないといかないじゃん。私はこのリーグにいるのは自分がサッカーのプレーで成長できるって思うからいて、まあお金なんて全然そんなところは一切、うん、気にも留めていないんだけど、でもやっぱ外国から、うん、まあ始まったばっかりのリーグに、うん、まあ日本一応ねワールドカップで優勝したことがある国っていう認識はあるとは思うけど、うん、そういうところに行こうって思わせる、うん、だけのサッカー的に魅力があるか、もう本当にその生活っていうか、うん、まあ、生きていくためにはお金も必要だから、そのお金っていう部分で、うん、に魅力を感じて来てくれるかっていう、うん、そこになっちゃうんじゃないかなって。確かに。でもまあでも人によってどこに価値を感じてるのかっていうのは多分また違うと思うんだよね。お金だけで、うん、来るかって言ったら多分お金プラス何かがないとっていうのは多分あると思うんだけど、その辺すごく難しいね。何にせよさ、情報がやっぱ少なすぎるってなるじゃん。そう、まあでもさ、そのインターナショナル用の、まあ、ツイッターのアカウントとかね、インスタのアカウントとかは解説してたけど、めちゃくちゃフォロワー数少ないじゃん、うん、まだ、うん、なんかそのね、海外選手にこうね、触れる、自然と触れる、なんか勝手に流れてくるぐらいのレベルで触れられる、うん、レベルになんかしていかないといけないよなっていうのは思うんだけれども。どう、チーム内でWeリーグの話とか出る？なんかやっぱりその練習生とか、その契約がなかった選手で練習だけ参加してる選手がやっぱり日本のリーグってどう？って聞いてきたりだとか、なんかその今代理人にそういう話が来てるんだけど日本のリーグからみたいなっていうのが多かったから、多分声をかけてるのがそういうね、あの契約がない選手だったり、もう大卒で、あの給料がもうめっちゃ低い選手に声をかけてるのかなっていうのはすごく感じた。それで、うんうんうん、普通に今だからチームで試合出てるような選手はあんまり日本のリーグに興味を持ってないような感じ、うんうん、かな、温度感で言ったら、うん、まあ、当たり前だけどさ、まあ、さっきも言ったけど、まだ得体の知れないリーグか、うん、それとももうこうやってさ、ね、何年も10年近く続いてるアメリカのさリーグで、しかも各国の代表選手とかも集まるようなリーグで、うん、っていう、どっちのリーグがって言われたら、まあ、そりゃアメリカのリーグってなっちゃうのは、うんうん、今は普通だと思うんだよね。でもだからそれを今立ち上げて魅力的なリーグに、サッカーの部分でももちろん、うん、していって、外国からの選手をもうなんていうの、もうプレゼンをして、もうこんなに素晴らしいリーグなんだって言ってわお、じゃあ行きたいですってなってくれるようなリーグになっていってくれたらいいなっていうのは
それはあるね。思うけどな。だからまあそうね、うん、1年目、2年目、3年目、なかなか難しいと思うけど、ただ、それで、なんて言うんだろう、1年、2年、3年ってやっていくうちに、うん、それこそ日本人だけでいい感じになってるね、リーグみたいになっちゃって、なんか、うん、あれ、別に外国人選手いなくてもいいんじゃねみたいな雰囲気になっていっちゃうのは、ちょっと、うん、嫌だなっていうのは思ってる。確かにね。うん、勝手に。うん、やっぱりその世界レベルの外国人の選手が行くことによって日本人のレベルアップにもつながるしね、国内でプレーするね。そうそうそう、それあったよね、うん、アメリカは NWSL でプレーすることがその代表に入る条件だと思うんですけど、うん、日本でも代表候補選手とかに何らかの WE リーグの出場条件は必要だと思うんですが、選手の自由は制限されてしまう。だから WE リーグ成功するにはスター選手が、日本人のね、スター選手が戻ってくるシステムが必要じゃないかっていうご意見もあって、うん、はい、前の監督がアメリカ代表の監督がアメリカでプレーしてみたいな感じの人だったんだっけ、前のジルさんっけ、そうだよね、それって絶対条件、うん、絶対条件ではなかったよ。でも前の監督はそれをなんかでも公式に言ってたかもしれない。うん、なんかそんな感じだって、うんうん。でも今の監督は違うじゃん。うんうんうん。うん。そうそうそう。うん。そう。だから、まあその辺はさ、うん、もちろん JFA の中にあるっていうのもそうだけど、でもそれは監督の考え方と WE リーグのあり方、代表監督のね、うんうん、考え方と WE リーグのあり方と、そういうところって そんな簡単に決められる、統一できるもんでもないと思うし、うん、はい、私は現状であれば、うん、やっぱり、うん、世界で戦う選手になるんだったら世界に出てった方が行くのが手っ取り早いなとは思う、うん、正直、うんうんうん、WE リーグ盛り上げるぞとは思うんだけどそう、日本代表を強化するって考えたら海外に選手を送った方が手っ取り早くできるってことだよね、うん、そう、うん、でももちろん日本のリーグだから WE リーグを盛り上げたいって思うんだったら、そういうスター選手を日本の国内に留めておくっていうこともすごく必要なことだと思うし、うんうん、でも逆に言えばそうやって外に出て代表選手がいなくなったところをまた別の人がスター選手になって新たなスターを生むっていう発想もあるとは思うし、うんうん、まあ、一筋縄ではいきませんね。いきませんね。まだ1年目だし、まだ始まってないからね。そうなんだよね。これ盛り上げるため の, あの、ね、ライブですから盛り上げていきましょう。そうね、でもやっぱスター選手は必要よね。でもそれで言ったらさ、うん、ね、名前の知れた選手各チームにやっぱいるんだからさ、うん、そういう選手をうまくね、使いながら。ね、っていうかなんか、そのスター的に仕上げればいいと思うんだよね、あのメディア戦略的に。そう。なんかそういうことをすれば、あ、この人がスターなんだっていう、そのサッカー知らない人に対してもそういう認知が行き届くから、そうそう、でそれで興味を持つ確率も上がるかもしれないしね、うん、そうだよね、それは戦略だよね、うん、それは多分もう完全に今の時代でもメディア戦略だと思うんだよね。どういうふうにしてよく見せていくか、うんうんうん、まあ、それが先行してしすぎちゃって、あの中身がちゃんとしてないって場合もあったりするから、そこはちょっとね、難しいところなんだけど、ちゃんとね、そう、ちゃんと、うん、プレー伴ってないみたいになると、うん、そう、ずこってなるから、ずこってなるから、そうそれはね、そういうのも含めてね、マネジメントが必要、ね、そうだからメディアのリードと、うん、そのサッカーのその中身の部分っていうところのバランスがめちゃくちゃ大事かなって、うんうん、うん、すごく思うね。うん、
はい、じゃあ次の質問に行きましょう。ちょっと。はい。はい、ウィーリーグ開幕によって女子サッカー界はどのように変化していくと思われますか？もしくはどのような点を改善すべきだと思いますか？まあ、やっぱりウィーリーグはなでしこリーグと違って、そのプロリーグなわけだから、まあ、なんでプロなウィーリーグを作った目的はっていうご質問もあったけど、そういうことよね。サッカーだけやってりゃいいんじゃないと思うし、まあでもホームページにも書いてある、読みます。女子サッカースポーツを通じて夢や生き方の多様性にあふれ、一人一人が輝く社会の実現発展に貢献する。素晴らしい。ビジョンは素晴らしいですね。設立の意義、はい、日本の女性活躍社会を牽引、これ牽引って読むのかな、多分牽引って読むのかな、日本に合ってるかな、調べちゃう、合ってた、牽引する、日本に女子プロスポーツを根付かせる、日本の女子サッカーの発展に貢献する、なでしこジャパンを再び世界一にする。ウィーリーグはウィーメンエンパワーメントリーグの略称です。まあその最初に日本一番最初に女性活躍社会って来てるところとか、その次に女子プロスポーツって来てるから、やっぱサッカーの枠を超えてっていうところも一つこのプロリーグとしての役割ではあるのかなって思うな、それはなんかサッカーの中身をないがしろにしていいってことではないよね。でも、もちろん、そんなことは絶対にない。だってサッカー見て楽しいからサッカー見に来てくれるんだ。そうだよね、そうだよね。だからまあそういうビジョンと理念を掲げたことによって、じゃあ Wリーグ開幕します。で、今までの女子サッカー界、まあアマチュアリーグだったのが、まあプロリーグに変わります。じゃあそれが女子サッカー界全体にこう与える影響っていうのは何だろうって。私は夢がある場所ができたなって思ってる。なんでサッカーしてんだろうなっていう感じじゃなくて、例えば子供たちが、私もあんな風になりたいとか、プロサッカー選手になりたいっていう夢を実現できる場所が日本にできたなっていう感覚かな。その別になでしこリーグがそうじゃなかったっていうわけではないけど、さっきも言ったようにプロってやっぱ生活かかってプレーするわけだし、それだけ厳しい世界だと思うから、でもそういうところにあえて身を置いてやりたいって思う選手もいただろうし、今そういう選手たちが集まってこのウィーリーグでプレーするって思ってるし、やっぱ子どもたちもそういう選手たちを見て、私もあんな風になりたいなって思うような場所になれたなら、じゃあよりやっぱり選手たちにとっての責任っていうのは多くなるよねってことだよね。その子どもたちが本当に、あ、こういう選手になりたいって思えるような選手であることと、一選手であることと、一人であることっていうことが今まで以上に求められる、でそういうリーグであること、リーグ全体がそうだよ。あとさ、マルタがさ、ワールドカップで最後負けた時にめちゃめちゃ熱いトークしてたじゃん。してた。その、もうこれから先はもうこれ以上マルタもいないし、クリスチアーノもいないし、ボルミガもいないし、ボルミガもいないし、
で今女子サッカーに関わっているやつがこれからの女子サッカー界を作っていくんだ、みんなが当事者意識を持ってやっていかなきゃいけないっていうメッセージを訴えてたじゃん。お前だよ、お前だよ、お前だよ、だよっていうね、もう鳥肌立ったわけよ。鳥肌立った、ほんと鳥肌立った。それなんだよねっていう、そう、なんかそこがあのこう私の願望としてはそういう風に変化してってほしいなっていう思いはあるよね、うんうん、多分現状で言われてるマルタが言ってたお前っていうのは多分 WE リーグのまだ選手一人一人だと思うんだよね、うん、もっと当事者意識持って、うん、もっと女子サッカーの価値を高めるためにもっともっとやっていこうって言われてる方だと思うんだよね。でもそれをやっぱ言う側に回っていく。うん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 。うん。そうだよね。言う側に回っていけるようなことを多分やっていかなきゃいけないってことだよね、これから。うん。うん、それぐらいのことを言える結果も残していかなきゃいけないし、うん、プレーも見せていかなきゃいけないし。うん。すごく、なんかすごくハードル高いリーグになっちゃったな、今。そう、いやもちろんみんな頑張ってるよ、もちろんみんな頑張ってるんだけど、すごいめちゃくちゃあの理想のところの話してるしちゃったよね、ちょっとね、もう少し現実に戻る。最初にも言ったようにあの楽しみっていう気持ちはめちゃくちゃあるよ。そうそうそう、うちらほら熱くなっちゃうとこあるからさ、うん、あ、じゃあ次の、じゃあ次の質問いきます。はい、サポーターに期待することはありますか。例えばなでしこリーグではチームの垣根を越えて女子サッカーファンはみんな友達というような文化があったと思います、うんうん、せっかくプロ化するので J リーグのようにもっとサポーター同士がバチバチした方が選手も思えますか。当たり前だろ。だそうです。嘘です。嘘。でも うん、どうなんだろう、これはさ、一個人の意見になっちゃうよね。そうだね、確かにね、うん、いいよ、一個人の意見ちょっと言ってみて。なんだろう、私的にはみんな友達っていう方がその女子サッカーの文化的には合うような気がしてんの。バチバチやり合うよりはなんかそのやっぱりその見に試合見に来てほしい、そのタイプにするをやっぱこととか家族連れとかにシートしていくっていう、なんかそういうビジョンを私は勝手に持ってるの。その方がなんか観客数も増やしやすいだと思うし、その中でなんかサポートがこうバチバチやり合ってたらなんかちょっと怖いなっていう印象を与えちゃったりしないかなっていうのがあったりするし、あとアメリカでこの間ルイビルとシカゴのゲームがあった時に、そのシカゴのサポーターとルイビルのサポーターが試合前にその太鼓を叩きながら一緒に行進してスタジアムに入っていくっていうイベントやってたの。そういうのを見たりとかしてて、すげえいいなって思って、なんかその試合前はそういう仲良く交流するっていうのがあってもいいと思うし、まあ試合中でもなんていうのかな、やじバチバチやり合うってどういう感じなの、サポーター同士が。まず想像できないんだけど。でもほら、Jリーグだとさ、ちょっと柄の悪いところとかだとさ、うん、相手チームの選手に対してさ、うん、ちょっとすごいこと言ったりとか、あ、ブーイングとか。そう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 。ブーイングとかはあるよね。ブーイングは全然ある。うん、うん、その相手サポーターから受けるブーイングもあるし。うん、うちもめっちゃ受けたことあるし、うん、そのブーイングされた瞬間にシャラップって観客席に向かってたんだけど、よかった F じゃなくてシャラップよかったですよ。まあでもなんかそれはなんかこうね、一つの試合を楽しむ一つための一つのコンテンツとしてそういうブーイングをやってる。うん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 、悪意を持ってやってるわけじゃないから、私がシャラって言い返した後もすごい笑いが起きてたから、
なんか、だからそういう関係性を、なんか選手とサポーター、サポーター同士とかで作れていけると、すごくね、一つのエンターテインメントとして盛り上がるよねっていう話だと思うの。うん。うん、私はこのアメリカでやってて、まあ、すごく思うのが、うん、ホームにいるときは、ホームチームへの歓声がめちゃくちゃ当たり前だよ。大きいし、いいプレーした時もわーってなるし、点入った時の、あの、なんていうの、ホームで失点した時のあの、スンっていう感じとか、アウェーで得点した時の、スン、いやいや、今点入ったぞ、みたいな感じとか、結構好きなんだよね。うわー、統一感あると思って。って思うし、なんか、それこそブーイングとかも含めて、うんうん、でも、選手に対するブーイングってよっぽど悪質なことを、うんうん、悪質な、めちゃくちゃ悪質な遅延行為したりとか、めちゃくちゃ悪質なタックルとかをしない限り、うん、審判に対するブーイングって結構あるけどさ、あるね、うんうん、選手に対してってないじゃん。それ結構面白いなって思うし、試合終わった後は全然相手サポーターの人と、なんていうの、楽しくおしゃべりしてる人もいるし、選手もいるし、うん、なんか、うん、なんだろう、もちろん試合は試合だし、勝った負けた嬉しい、うんうんうん、かな、クソ悔しい、あるけど、それは、そのサッカーのエンターテインメントの中で楽しんでもらう分には全然ありだと思うし、うん、さっき言ってたように、うん、私は女子サッカーは、みんなでこの試合盛り上げようねっていう文化にしていった方がいいなって思ってる、うんうんうん、もう本当にサッカーって文化じゃん、うんうん、じゃあ例えばブラジルだったら負けたら生卵飛んでくるとか、うん、ね、でアメリカだったらアメリカの応援の仕方があって、私たちはそれに今すごい馴染んでて、うんうん、っていう文化があったりとか、で日本の女子サッカーはどうしていくのって考えたときに、うん、まあなでしこリーグの延長みたいな感じの、そういうフレンドリーな感じがあって、それが女子サッカーの文化っていう感じがいいんじゃないかなって。わかる。そう、個人の意見だね。わかる。なんか男子のサッカー文化、女子のサッカー文化って、なんかそういうところで違いがあるよなっていうのはすごく、うんうん、感じ、ね、一つすごくね思うのがね、うん、あのアメリカってだからそういうとこサバサバしてるっていうかさ、うん、のかだからなのか分かんないけど、日本みたいにこのエリアには相手チームのサポーターのグッズを身につけた人は入れませんとか、そういうエリアないじゃん、うん、ないね、確かに。日本だとそういうエリアがさ、ちゃんとあったりとか、うん、もうすごいきっちり分けられたりしてるじゃん、うん、まあ、それはそうやってガチャガチャってなるのを避けるために、うん、あのクラブ側からしたらすごくいい対応なのかもしれないけど、リスクマネジメントね。そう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 、だからそれはそれで一つの考え方として素晴らしいなって思うし、うんうん、私はアメリカではアメリカでもうごちゃごちゃにさ、例えばアウェーの試合に行っててさ、うん、めっちゃアウェーのチームわーっているなっていう中にゴッサムの T シャツポンポンとかいるのを見つけたりするとわーとか思うし嬉しいとか思うし、でもそういう人もさ、うん、全然堂々とさ、そのアウェイのチームに紛れてさ、うん、ゴッサムのタオマフあげるみたいなさ、うん、とかもしてるし、でもだからそれでなんかさ、うん、その人たち同士がさ勝敗でガチャガチャやってるとかっていう場面は見たことないし、うんうんうん、なんか、うん、なんかそれぐらい入り混じっちゃっててもいいんじゃないかなぐらいに私は思ってる、うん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 、多分そういうのもね、サッカー選手の反応とかもそうだしさ、ファンの人たちが試合会場でこう、ね、見せるリアクションだったり反応だったり含めて、それでなんかお互いに反応し合ってこう文化が作り上げられていくのかなっていうのも、 まだなんかこうベースのところがちゃんとできてないところもあるし、まだね、今年1年目ですから、うん、なんでリーグから始まったとはいえ、男子チームがあるチームだとさ、うん、男子からのサポーターが来てくれる場合もあるじゃん、うんうん、そうするとやっぱそこの文化がこうもちろん入ってくるわけじゃん、確かにね、うんうん、その辺のなんかもあるよね、ちょっとね、あると思う、うん、そこはあるね、うん、絶対、うん、カオスになるね、そうだね、まあまあ、それはそのWeリーグとしての応援のあり方
文化をどう作っていくかっていうのもあるし、うん、まああまりにも別にそんな統一感出さなくたっていいと思うから、うんうん、それは各チームのこのサポーターはこういう感じだよねとかっていうのも、うんうん、そこで色を出していくっていうのも一つだと思うし、それもサポーターの一つの楽しみ方だと思うから、うんうん、そこにも注目しちゃおうかな、ね、そうだよね、一人一人が当事者になってどうやって作り上げていくかってところだね。もう本当一からスタートだから、うん、ファンの皆さんも当事者ですよ、うん、しっかり作っていきましょうね、うん、はい、じゃあ次の質問いきます。はい。リーグが目標としています1試合5000人の観客動員数は実現できると思われますでしょうか。全チームでしょ、うん、正直難しいなとは思うけど、でもそういう目標を掲げるってすごく大事だと思うから、うん、ちょっと高め設定にしてる、うんうん、攻めの設定いいなと思う、ね、うん、だからそれをちょっと高め、無理だけど高めにしたよじゃなくて、せっかくそこに設定したんだったら、うんうん、マジ死に物狂いでやってほしいなって思う。うん、確かに、うん、え、プレシーズンマッチとかの観客動員数はどれくらいだったの、うん、各チーム。無観客でやってたとこもあると思うよ。あ、そうなんだ。ちょうど緊急事態宣言だったりとかもあったから、うんうんうん、そうそう、そういうのもでもまだちょっとあるもんね。うん、うん、でも 大宮とか結構なんか入ってたよね、いっぱいプレッシャーもあって、ね、うん、3000人以上入ってたよね。うん。そうそう。あとは広島も多いんじゃないかなって私は個人的に思ってる。そうだよね、うん、広島ってファンがすごく熱いなっていうイメージがあって、本当なんかいろいろ SNS も見てるけど、なんかこう男女分け隔てなくっていう雰囲気があるから、勝手に期待してる、うん。観客動員数ナンバーワン予想みたいなのも。あったけど、うん、どう、どこかな、難しいな、やっぱ J のチームかなって思っちゃう。うん、私もそう思うな。うん、ねえ、そこ難しいけど、でもその結果に左右されず平均的に観客を動員できるようなマーケティングだったりプロモーションを、うんうんうん、シーズン中にどれだけこうやっていけるかってところも多分分かれ目になってくると思うので、うん、多分最初はバーンって盛り上がると思うのよ、なんだかんだ、うん、そうだって、あの開幕戦レッツと、日テレも売り切れてるし、あ、そうなんだ、アイアも売り切れてる、うんうんうん、多分そう、うん、多分スタートダッシュは多分どこもちゃんと切れると思うんだよね、それなりに、うんうんうん、なんかそこからどれだけこう維持または、ね、ちょっと上乗せ、うん、できるかなってところだと思うから、うん、私長野にもちょっと期待してるんだよね、うん、長野行った時、アイナックで行った時にもうあのサッカー専用のスタジアムがあれ、ま、ほぼ満席だったのかな、うん、だいぶ入ってて、おー、すげえ迫力だなと思って、うん、もちろんサポーターもすごい多かったし、なんかそう、多分この、 あのライブを見てくださってる方は多分、現地に、ね、足を運ぶ方が、まあ、いらっしゃると思うんですけど、毎試合5人ぐらい連れて行きましょう、友達を。確かに、そうしよう。まず週の頭に友達5人から10人に連絡して、週末空いてるって聞いて、で、え、試合行かないって誘って、と、決まり。決まり。イエーイ。決まり。決まり。お願いします。イエーイ。今決まりました。今決まりました。はい。はい、次の質問。やっぱでもさ、あのスタジアムで言うとさ、やっぱさ、サッカー専用スタジアムがいいよね。まあ、それはね、それはある、ね。どのスタジアムいいですかっていうのもあったけど、あのね、ここだと、レッツの駒場でしょ、チフレの
熊谷でしょ、野島のギオンス、うん、アルビのビッグスワン、広島のエディオンスタジアムはトラックがついてるの。広島は多分あと3年5年でサッカー専用スタジアムできるんだよね。できるな。そうそうそう。だから、うん、私はね、やっぱサッカー専用スタジアムが好きだな、プレーしてても。でもね、女子サッカーを見るんだったらサッカー専用の方が絶対に、それはなんでかっていうと、男子よりももちろんスピードが戻るから、より近くで見た方がそのスピード感っていうのを多分感じられる、バチバチ感とかも含めて、うん、だからより近いところで見た方が女子サッカーの魅力っていうのは伝わると思う、うん、以上でもトラックがあるところも見に行ってほしい、うん、そうね、それはね、もちろん、うん、よろしく、どのとこでも行ってほしい、うん、はい、よろしくお願いします。1時間経ったよ、もう。どうしよう。じゃあ、バイバーイ。またねー。違うって。なんか、もう、お、まあ、だいたい質問は拾ったかな。ガイドブック売ってますよ。ガイドブック普通に、うん、ネットで売ってるから、皆さん買った方がいいですよ。はい、じゃあ、皆さん、ガイドブックもしっかり、購入していきましょう。はい、しっかり購入して。そのいろんな細かいところまで、ね、はい、購入して貢献するっていうのも一つの支援ですから。広島は第一競技場でサッカー専用スタジアムだって。そうなんだ、トラックある方だと思ってた。よかった。じゃあよかった、うん、ということで丸1時間予定通り WE、うん、リーグについて語ってきましたが、うん、じゃあ川澄、じゃあ最後に優勝予想。優勝予想、うん、浦和レッズ。わあ、やっぱそこ来る。私もそこ硬いと思うんだよね。全然変わってないもんね、去年からほとんど。じゃあ、そっか、ごめん。じゃあ私はアイナックで。はい、はい、ということで、2人の優勝予想は浦和レッズとアイナック。台風の目は広島。台風の目は広島、うん、ダークホースは大宮。うん、でもみんな応援するよ。うん、一応みんなのこと応援する。でも一番のやっぱ私の中での注目選手は高橋アナ選手って言ったけど、やっぱルミ宇津木にも注目したい、うん、いやそうだね、ルミ宇津木はね注目だね。そうだからベレーザもやっぱり注目だね。うん、お母さんプレイヤーも、ママさんプレイヤーのね、岩清水あずさ選手もいらっしゃいますのでね、いろんな意味での頑張ってベレーザにはありますので、うん、皆さんベレーザも注目してください。一応私の出身チームです。一応って言うな。あのほら、アルビンの口下手の人が一生懸命あのスタジオに来ていただいて応援していただけたらとか、インスタでなんか喋ってたけど、神尾延選手です。神尾延選手、ね、向いてない、向いてない。告知向いてない。そういうとこも彼女の魅力です。はい、この辺の魅力もありますので、うん、引き続きですね、私たちなほながもですね、WE リーグを盛り上げるためにですね、定期的にこの YouTube ライブをやっていきたいと思っていますので、皆さん。いいね、いいね。今決まりました。今決まりました。はい、今決まりました。やってやっていこう、はい、じゃあ明日ね試合の人もいるから、はい、長々と、はい、失礼、ありがとう、はい、皆さん今日もありがとうございました。皆さん今日もありがとうございました。皆さんに、はい、皆さんに WE リーグの魅力を少しでも知ってもらえるようなライブになったと私たちは自負しております。はい、そうです。なので皆さん明日は必ず WE リーグ、現地に行ける方は現地へ、行けない方はアイナック大宮は10時から関東ローカル朝日放送テレビでやります。レッツと、あ、間違えた、日テレと浦和は西ヶ丘で、日本テレビ関東ローカルでやります。テレビあと他の試合は16時からマイナビ野島ユアスタ、17時からチフレ、サンフレッチェ、熊谷、17時、アルビ、長野、ビッグスワン、
ダゾーンがダゾーン YouTube で全試合配信します。ぜひ見てください。ぜひ皆さん見てください。みんなで応援しよう。みんなで応援しましょう。はい。ということでですね、今回のまほながトーク YouTube スペシャル We League について、なんだっけこのタイトル。開幕直前スペシャルは以上になります。はい。ということで皆さんありがとうございました。今日も良い一日をお過ごしください。またね、またね。最近ファンクラブ始めたナホだよ。あなたはナホじゃないよ。あなたはナホじゃないよ。じゃねバイバイ。